僕はシャビ・シモンズ、国籍はオランダ、ライプツィヒ所属の22歳だよ。ポジションは主にトップ下でウイングやインサイドハーフもできるんだ。バルサのシャビが名前の由来になっている。僕はディフェンスラインの裏へ出すスルーパスが大きな武器、決定力があって意表をつくミドルシュートも得意だよ。あとは前線からの献身的な守備もこなしてるんだ。これは失敗。ジェレミーとの不倫ポン動画が流出しちゃった。僕はおしゃれやダンスが好きなんだ。ピッチは僕のダンスフロアだし、ピッチの外でも踊っているよ。短所を挙げるならボールロストの多さだけど、それは常にゴールを狙うハイリスクハイリターンなスタイルの証。足技のあるチャンスメーカーや献身的な天才を好きな人が推すにはぴったりの選手じゃないかな。